こんにちは、さけです。さあ、本日はですね、シャイニング2期っていうね、まあやばそうな、タイトルからしてやばそうな広告のゲームやっていきたいと思います。あのね、名前多分みんな聞いたことあるはずなのよ、シャイニング2期って。最近さ、広告でめっちゃ流れんじゃん。まあ人によるのかもしんないんだけど、まあとりあえずさ、見てほしいさ、動画、シャイニング2期の広告のさ、映像があるから、とりあえず見てほしい。やばさ伝わるから、どうぞ。さあどうだったかな。まあ相当ね、やばそうな雰囲気醸し出してると思うんだけど、まあ大体この手の広告のゲームって本当にね詐欺ばっかりなんで、ちょっと覚悟してやっていきたいと思います。どうせこの女の子がね、まあなんか服着替えるゲームっていう風にね書いてあると思うんだけど、実際なんか違う感じしないとりあえずねやっていきたいと思います。シャイニング2期、なんかもうサンシャイン池崎みたいな名前してるけど、まあやっていこうか。なんか海外のゲームっぽいんだよね。まあ、利用規約とかも今から初めてやるからな、本当に。ちょっと音量大きくした方がいいのかな？スタートできる？あ、できた、できた。漫画帳？漫画帳って何？漫画。もう漢字が俺ね、めちゃめちゃ。あ、待って！美少女。あ、こんにちは。ちょっと、私は2期。2期。知らない。誰？ 2 期って誰？なんか、なんやら2期。兄貴みたいな感じなら知ってるけど。うん、そういう、ごめん、話聞いてなかったもん。あー、スタイルいいね。あれ今んところなんか、純粋にいいゲーム。いや、ダメだ、ダメだ。騙されたらダメ。こっから変わってくるから。シューズ。シューズね。雪解け。なんか、いい音楽流すな、ピアノの。うん、ピアノ。てか、ここどこ？空中浮いてんだけど、俺。まあ、とりあえずさ、これ、博士ロームツムーミンマンして、溢れる物心。うん、可愛くなったね。服可愛いね、なかなか。2期はこのスカートに合わせていくつかのアクセサリーをコーデしました。バトルすんのこのゲーム。え、なんか HP とかあるこれ。まさかのバトルゲームだったんだけど、IRPG って書いてあったのにコーデ RPG みたいな。バトルでこのコーデの力、あーなるほどね、なんかコーデバトルみたいなのあんだね。で、あ、終わり？あーなるほどね、なんかアクセサリー最初あんまりないみたいな感じか。ドレス100、1635。何これ、1635歳ってこと？採点が始まったよ。このコーデの魅力を思いっきりアピールするからね。なるほど。うん、あんまり触れるとこなさそうな気がするけど。採点は身についてるコーデで決まるのよ。これさ、なんぼいったらいいとかさ、最初教えてくんない？全然わかんないよ。ポイントはバトル統合ポイントで累計されるの。はぁ、なんか見えづらいとこにあるね。まあ、とりあえず、髪飾りはなんもないよ。あ、ついてるわ、勝手に。ニキちゃん勝手についてる、ニキちゃん。中国人みたいな名前してるけどね。髪飾りでしょ？で、首飾りもある？首飾りあった？今。なくない？ヘアスタイルはなかなかいいと思うんだけどね。うん、でもさ、これキャラ選ばしてくんない？まず。なんかキャラがさ、これ固定なのかな？対象って大体さ、なんかポケモンみたいな感じで、火属性みたいな感じで選べたりするんだけどね。で、これはなんか、決まってんな。なかなか画質いいのちょっとムカつくんだけど。よくできてんじゃん、割と。で、こんな感じで競い合う。競い合ってんのかな、これ。バトル特典。え、S ランクなんだけど。俺何もしてないよ。勝手に着替えただけなんだけど、この子。うん、すごくいい感じ。あなたの名前教えてくれる？あー、どうしようかな。やめていい？うん。教えたくないんだけど、ランダムって何？ちょっと一回押していい？ランダムちょっと一回押していい？何これ？徳永アンナっていうのかな？どんな名前してんの？渋くない？これは？これ。小寺桃は？これは細野な、な、な、細野な。手島るい。ネーミングセンスよ。まあ俺、とりあえずね、どうしようかな。さあ、シャイニングサクでいきたいと思います。行きましょう、とりあえず。え、待って！はい、シャイニングサでいきたいと思います。しゃあないよね、これも。だって、落ち込めないもん。今から新しい旅に出るの。あ、マジで？早いね。何歳なんだろう、この子。一緒に行きましょう。あ、ちょっと無理。ごめん。難しい、それは。ちょっと一緒に行くのは難しいかもしんない。うん、そんな顔で見ないで、こっち。無理だから。無理なのもは無理だから。ごめんね。お、待って。え、横画面急に。急に、横画面やめてくんない？ちょっと。
なんか映像もしっかりあるんだね。なんか、ああ、氷みたいなの。氷、なんか、折り紙で折った氷みたいな。西暦何年？元年？うん、何この音楽？すげえ壮大。すげえ壮大なんだけど。今から旅が始まるみたいな感じ？あ、待って、なんか来ちゃったなって通知。何これ？シャイニング2期？え、結構変わってるね、ビジュアル。で、時を超えて出会ったデザイナー。何？いきなりイケメン出てきた。ロマン、あ、ロマンじゃない。ロアン。で、ちょっとやばい。あ、リリスちゃんね。はいはい。あ、かわいい。え？高橋リエさんじゃん。なんかリゼロのあれじゃない？エミリアの、俺の大好きエミリアの清潔じゃん。声優さんだよね。マーキュリー。え、なんかイケメンとかさ、美女とか一緒になってるのはあんまりないよね。プロセカぐらいしか俺知らないんだけど。何これ？空じゃないのになんか、あれで来てたね、隕石が。何これ？おお、おお、あんま言うことない。うん、割とよくできすぎて。あ、何、戦争始まるって今度？とりあえずさ、まあどんなゲームかっていうのは今んとこちょっと把握できたよね。本当にコーデゲームっぽい感じはするわ。あ、この子可愛いな。この子にしようかな。ビジュアル的にも好きなんだよな。声ももちろん好きなんだけど。何、やられてる、やられた、これ。な、誰、なんか見たことあるんだけど、 VTuber でこんな顔の人いなかった。シャイニング池崎みたいな。聞こえた？雪が溶ける。あ、ニキ、あ、ニキちゃん以外も選べるのかな。ちょっとその辺よくわかんないよね。シャイニングニキかっこよ。シャイニングニキかっこよ。まあ、とりあえず進んでいきましょうか。ああ、もう急に縦画面なんでやめてくんない？ちょっとなんか収録的にさ、難しくなるから。新マップ解放されました。ここは全く違う世界。ここから何が始まるのかな？気になるね。さあ、やっていこうか。これは？目の前は静かな海だった。頭上には、美しく輝く星空が広がっている。星の原って言いそうになった。星の、設計設計は、お互いに離れてはまた交差して下る。これさ、一回さ、スキップしていい？ちょっと。なんか読んでいくとさ、読む会になっていきそうだから。一回スキップしていい？なんかストーリー、でもストーリー進めていく感じなのかな、基本的に。ちょっとさ、これ、そうっぽいのかな？ちょっと一回、もう一回ちょっと、いろいろちょっと飛ばしつつ、なんかバトルしてみたいんだよね、俺。みんなも見たいんじゃない？なんかストーリーってより。あ、これ。ひとまず、ちょっとストーリー見たい人ごめんね。シャイニング、このゲームでストーリー見たい人あんまいないと思うから。とりあえず、セットコーデっていうのがあるから、この格好もね、なかなかいると思うんだけどね、普通に。あー、なるほど。可愛い感じになってるね。着替え済んだら、写真撮ろうって感じで。え、どこ？めっちゃ、どういうポーズしてんの？で、これ何？お気に入りの瞬間を捉えてるタップ。あー、なるほどね。恥ずかしくない？なんか。うん。恥ずかしくない？なんか。あー、なるほどね。こういうちょっとお茶目な感じのね。お茶目なのか知らないけど。で、次やって。あ、これでいいや、これ。なんかまた開いたみたいな感じで。なんか嫌な発言したな、今。シャッター回数が確認できる。もっと撮ってみて。あー、勝手に撮っちゃった。まあいいや。で、いろいろ、同じ写真ばっか撮りたいな。あ、出た。よくわかんない。かかと落としみたいな。で、あと、最高の。絶対1枚目最高ではないよな。で、うん、全部なんか目がくすんでんだけど。俺なんかカメラマンとしてちょっと職業やめるわ。カメラマンじゃないけど、もともとどうしようかな。一番微妙なのにしよう。これにしよう。で、やっと撮り終えた。こんな写真撮るの初めてよ。絶対嘘。うん、絶対嘘だね。うん、こんなさ、いい絵してさ、写真撮ったことないわ。やばいよ。新しいポーズ獲得しました。タップして閉じます。なんかこういうさ、イベントある方が多分みんな見たいと思うんだよね、ストーリーよりも。まあ、ストーリーも気になるっちゃ気になるんだけど、多少は。とりあえず進んでいきます。メイン画面行く？で、箱舟。いろいろあるんだね、要素がね。私の心の中に来てくれてありがとう。うん。一緒に記憶のスタート地点を探してくれる？うん、ちょっと難しいかな。ごめんね。うん、ごめんね。なんかいきなりさ、俺がさ、勝手にダウンロードしただけなのにさ、なんか、嫌だ嫌だ言ってさ、セットコーデ。また同じの。また同じじゃん。うん。何？私の乙女心が爆発しそう。編集機能が、解放された。なるほどね。これがミントの、あ、背景変えれるみたいな感じか。いろんなところに瞬間移動できるみたいな感じね。なるほど。あ、違うのか。これやばいね。うん、目隠れちゃってるよ。大丈夫。絶対大丈夫じゃないね。これがいいな、俺。これがいいわ。これ
やべえじゃん今の。なんかデフォルトやばくなかった？これ拡大とかもできるっぽいね。なるほど。とりあえず、あ、ごめん、なんか、いじってたらどっか行っちゃった。まあ、とりあえず、ポーズ進んだら進みます。で、なんか終わっちゃったね。なんか、俺なんか、写真撮ろうと思ったんだけどさ、進んじゃった勝手に。で、竜英大橋。なんかすごい名前してんな。二人になった！え、シャイニング2期、シャイニングと2期、シャイニングと2期二人になったんだけど。どういうこと？ツーショット撮れってこと？同じ顔いるな。なんかザタッチみたいになってるじゃん。ちょっと面白いな、これ。ちょっと組み替えていい？はい、これでいきたいと思います。写真撮ってみよう。いいじゃん！これ名刺、名刺にするこれ。撮りたいエリアね。あれ待って。あれ？いけた？いけた？設定、名刺はどこにしようかな。こうしようか。ここでいいじゃん。なんか、なかなか良くない？これ。シャイニング、さ。名前ふざけてんな、完全に。名刺をこれにして、オッケーオッケー。で、名刺作成で保存しとこう。で、これ戻るときどうするんだ？あ、オッケーオッケー。これで、なんかコーデをしたものを名刺にするみたいな感じか。なるほど。で、コーデするためには課金とかもあんのかな？これ。よくわかんないよね。で、他にもコーデいっぱいゲットしたいな、俺。あ、またこの画面いっちゃった。あれ？戻っても、あ、メイン画面行って、このコーデ、うん。でも好きなの。あ、なるほどね。あ、これでもうチュートリアル終わった感じか。じゃ、とりあえずメールとか、あ、まだだったわ。うん、ごめんね。うん、まだあったわ、チュートリアル。メインストーリー進めていきましょう。まあ、読まないんだけどね。で、コーデの入力とかね。いろいろあると思うんだけど。あ、なんか買える。いいね。これいいね。なんか買いたいんだよね、俺。すごいな。すごい格好してんな。1枚だとやばくない？寒くない？今の時期。あ、なんかイケメン出てきた。ちょっとショタっぽいイケメン出てきたね。え、これ買いたくないんだけど。ねえ。え、これ以外にもっといいのあるじゃん。これメロンソーダとか。メロンソーダちょっと際どいけど。買っちゃった勝手に。なんか買わされたんだけど、自動的に。やめて。俺欲しいやつ買いたかったんだけど、なんで決められんの？服ってさ、自由じゃないの？なんで自分で決めれないの？めっちゃ怒ってる。まあ悪くはないけどね。なんか悪くないけど、今の時期に全然合ってない。対戦？不良不良不良少年そりゃ勝てるわ、俺でも。不良少年だったら勝てるわ、さすがに。とりあえずドレスターンが来たから、これでドレスして、で、おかげで今回のターンはボーナス得点獲得できたよって感じで。あー、すごい目と目が合うって感じだね。何それ、なんか狙ってんな、完全に。うん、輝くハート。すごい音楽流れてんな。勝てるんじゃないこれ、ワンチャン。不良少年だったら全然魅力ないから勝てると思うよ。とりあえず、不良少年だけで、あ、シャイニング、何これ、え、何これ、え、シャイニングが発動して、あ、なるほど、これモンストみたいな感じで、あー、なるほどね。大成功とかあるのかな、これ。シャイニングが成功したから、ポイントが大幅にアップした。なるほどね。ポイント稼ぎゲームみたいな感じかな。で、ターンが来たから、こう、輝くハート使いのして、まあ、アピールポイントしていくと。ゼロポイントだけど。うん、肌綺麗だな。うん、めっちゃ肌綺麗だな。で、輝くハートして、スリッパってのがやばいな、でも。スリッパやばくない？もうちょっと、いいコーデしてよ、せっかくなら。うん、もっとなんか靴あったじゃん。バトル特典。あ、S ランクだ、適当にやってたのに。で、なんかいろいろ、あ、レベルアップとかも C のして、まあ、コーデバトルが終わりまして、何？リアリド。何？あ、くれた !SSR。なんかイケメンとかもゲットできるんだよ。星降る夜だって聞いたことあるんだけど、俺、この名言。とりあえず、セットコーデまたゲットして、あ、またこれか。いつもこの服だな。選択してる、ちゃんと。何枚かあるのかな。で、イケメンもコーデできるって感じかな。もしかしたら。違う？あ、違うわ。セクシーな女性対2期ね。うん。兄貴。勝てる？兄貴。とりあえず、ドレス使って、まあ、服着替えます。で、あ、出た。この、あ、また同じポーズして。うん。飽きられないそれ。俺は結構飽きてきたけども。輝くハートね。輝くハート。あ、なんか首についてんね。なんか、ウニみたいなのが。で、輝くハート使いのして、超か。超か。やだな、その顔。くすんだ目で。どこ見てんのマジで。ヘアアレンジして、シャドウ、その手やだな。シャドウ召喚。これなんだ？無冠の、シャドウ、デザイナーシャドウの力でポイントが大幅にアップ。出た、そのなんか猫みたいなね、手して。で、これは心のスキルでハートやって、ここのアングルが結構綺麗なんだよな。うん、無駄に、めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。結構ね、ダウンロードするときに、割とね、あれだったのよ。時間かかったから、
あの意外と凝ってるゲームっちゃ、すごいな得点。11,200、なんかさっき5000ぐらいじゃなかった？すごい上がったな俺。成長したってことか、こうで。2期の脂の乗ったカルビよりずっと素敵で、何言ってんだお前。どんな例え？なんか俺みたいな変な例えすんなって。私の家で一休みする？あ、帰宅できるんだ。2期の家。さすがにね、パジャマの姿とかもいいんじゃない？あ、何？誰？誰？もう踊ってみたしてんじゃん。踊ってみたしてんじゃん。結構上手いし、腰とか使って、うん。めっちゃ上手い人じゃん。踊り手だね。曲がやばいな。うん。ボカロじゃないね、これおそらく。あー、見られた、やばい。恥ずかしがってる。やっぱり踊ってみた撮ってたんだ。ごめんね、ちょっと踊ってみた撮ってたのに。申し訳ないわ、俺。ごめんなさい。いやいやいや、俺がごめんなさい。でも、こんなさ、朝っぱらからさ、なんかあの、窓開けてやることじゃないよ。せめて防音して。マジおもろいな、これ。今来たところだ。あ、これちょっと待って。あれ？あれ？あれ？進まないんだけど、ごめん。あれ？あれ？あれ、バグった？ま、あれ？シャイニング2期？おい、シャイニング2期。お前、これダメだろ。これダメ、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 これダメ。よくないって、これ。うん、俺が入ってきてさ、放送事故起きたからって言ってさ、こっちも放送事故起こさないでくれる？はい、帰ってきました。ね、さっきね、なんか帰宅したらね、放送事故起きて固まっちゃったんで、もう一回行ってみるか。え、もしかしてまた見ないで。また踊ってみたじゃん、これ。うん、タップして おしゃべりしよう、とりあえず。ごめんなさい。やめろよ！やめて！やめてね！待ってね、待ってね。大丈夫？え、今来たところ。またバグったんだけど。え、嘘でしょ？これどうしたいの？マジで。なんか、この画面来たらさ、何？え、何これ？あれ？ごめんなさい。あ、進んだ。よかった。なんかさっきバグっててさ、今踊ってたの？ちょっと体を動かしてただけ。うん、ちょっとどころじゃなかったよ。もうがっつりやってたよ、がっつり。うん。とても素敵だから、つい。あ、なるほどね。うん、でも、朝っぱらからやることじゃないんだよな。目がないんだよね。ああ、なるほどね。はいはいはい。私も女の子だから同じで、男だけど気持ち分かる。あ、なるほど。これで視点が分かれるんだね。まあどうしようかな。俺女の子設定で行こうかな。シャイニングサーだから。名前的に女の子だよね。今だけここに置いてあるの。ああ、なるほど。本当はこっそり試着してただけなの、うん。ああ、ちょっと悪い子ね。これが私のものなら嬉しいけど、明日の撮影が終わったら返さなくちゃいけない。あ、なるほどね。だから、ま、気が参っちゃったっていうか、あれなんだね。普段着れない服だから、テンション上がって、踊ってみたら撮っちゃったみたいな。早っ！なんか今バグったけど、ちょっと。バグったけど、ちょっと今。あ、2期だったっけ？あれ？あなたは、私たち。あ、言ってくれないのね。サイニングさって言ってほしかったな、今。私たち会ったことある？ある。ずっと前から知り、嫌だな。ずっと前から知り合いとか怖くない？逆にそれ。はじめましてじゃないんだけどさ。忘れっぽいってモモに怒られるの。モモって誰？モモって。あんまり覚えてないんだね。なんか俺がめっちゃ知ってるみたいな感じ出てるけどさ。なんか天の2期はさ、めちゃめちゃさ、俺のこと知ってたじゃん。シャイニングさ、会えて嬉しいわ。いやいやいや、そんなことない。あ、すごいことしてんな。ここでタップする。めっちゃ気になるんだけど、あれ。腹筋やってんね、腹筋。デイリー購入するか。で、これなんかチケットゲットできて、クローゼットなんかいろいろあるみたいだね。まあ、覚えるのが結構多いな。部屋着今まで持ってなかったんだったらやばいぞ、相当これ。ルームトップス。結構なんか寒くない？部屋着だとしても。普通にパジャマでいいと思うんだけど。なんか購入してみる？この辺とか購入できないのか。映画のチケットとかもある。あれ、2期どこ行った？あれ？ 2 期どこ行ったの？メモを残しました。シャイニングさ。シャイニングさ、ってことね。モモと一緒に映画館鑑賞行ってくるね。9時半頃に戻るよ。まあ、急すぎん？なんか急すぎん。俺、デイリー購入してたら勝手にいなくなってんだけど。やばくない？勝手すぎん、あの人。あの人勝手すぎてちょっと困るんだけど。いるし。あ、なんかさ、スマホ動かしたらさ、すごいこうやって踊るんだけど。すごいね、これ。旅立ち。旅立ちするのね、俺。とりあえず旅立ちの日にする？特典とか見たいけどね。ああ、でも見れないわ。メインストーリー続けていきましょうか。
まあ、とりあえずメインストーリーはね、飛ばす感じでいく。コーデバトルの適切な、衣装の選び方は、レア度が高い衣装ほどコーデ力も高くなる。まあそうだろうね。現在のステージに必要な属性。このパーツがステージ属性に対する、まあいろいろあるみたいですね。なんかセクシーな服着たらとか、コーデの力アップ。この服もなかなか俺好きだけどね、なんか部屋着っぽくて。あー出た、いつものね、いつもの服ね。ヘアスタイルとかも変えたいな。でもなんか変えさせてくれないんだよな。さあ対戦するか、リアリドとこの服でまた戦うの、うん、毎回この服だからもう飽きた。またその手やるんでしょ。はい来ました、恒例のねあこれ押さないといけないわ。輝くハートでか、あの爽快なステップとかドレスアップする。ダメ、あれダメっぽい。ちょっと使う、これなんかあのシャイニング2期のお父さんみたいなやつ使って、これ使いのして、耳飾りね。ヘアアレンジ、あれミスになった、あれ何これ、ドレスアップか、これ、あれ華麗なステップ、華麗な、あいいねいいね、華麗なステップ、いい感じいい感じで、輝くかハートブレスして、ここでやって、ああ4500か、もうちょっと頑張りたかったな。いや俺めっちゃ熱中しすぎじゃない。でさ、あの最後にちょっとやりたいのがあって、あの着せ替えかな、なんかあの名刺あるやつあったじゃん。あ、あったあったあった、これだね。これで、あの、多分撮影ってとこをした名刺ができると思うから、いろいろコーデとかね、コート何も持ってないんだ。トップスとか、いっぱい持ってるから、ちょっと着替えさせて、名刺をね、あの、最後に作りたいと思います。さあ、できました。うん。めっちゃすごいことできるね、このゲーム。